はい、座って。じゃあ足崩していいです。まずね、今日2回目出るんですけども、怪我をしないことをね、まずね、怪我をさせないことで、A クラス、B クラス、C クラス作ったのは、ね、B クラスからなんですよ。B クラスの普通の準備の試合、投げたりとかが入るやつで、その上がパンチョが入るやつで、みんなもっと早く試合させたいんで、C クラスっていうのを作ったのね。だから基本的に C クラスの概念は、立ち技なく寝技で競い合うこと。だからよくどれぐらい膝立っていいんですかとか言うんだけども、それはあくまで寝技で戦うことで立ってしまったのは僕が取らないから、今日は僕レフェリーやりますから。でもこいつ要するに寝技でやるのに立ったら有利なわけだから、その中でこいつそういうことやるんだなと思うとすぐ警告取るから、警告はすぐロストポイントがね、いいですか。あくまでも同じ道場の試合だから、もちろん勝敗あるんだけども、正々堂々やりましょう。いいですかね。じゃあね、試合の対戦者と順番を発表します。で、呼ばれなかった人いたらね、言ってね。多分ないと思うけど、第1試合が、前田久弘さんで蛭間敦則君。第2試合が木村康直さん、岩崎秀明君で、この2人でちょっと実は体重差あるんですけども、しょうがないの、しょうがないっていうか年齢差もあるからね、ちょうど体重合うのがなかったら2人戦うようにですか。第3試合が西岡哲夫君、伊藤博之君、第4試合が村松隆夫君で山崎明君で、第5試合が久保田理一郎君で、河合秀夫君で、第6試合が今井浩二君、井口豊君、第7試合が山下義人君で、峯村圭介君で、第8試合が早川光義君で、ジェリーセインコインさんで、メインイベントが前田さんが2回目ですね。前田久弘さんと佐藤真也君で、これらと一緒で、45分からもスタートします。で、各自アップしてください。で、前回注意しなかったことで、今回一つだけ試合中に例えばここで動かなくな動きづらい時なったりとかするでしょ。その時はフリーズかけるから、フリーズはそのままってことね。フリーズね。フリーズか、そしたら止まってそのまま持ってくるからで、その間はタイム止めますから、タイムストップします。必ずフリーズで動かないこと。これも動いちゃったのはいいけども、こいつ下手に動いたなと思ったら、その人は道場内の試合だからガードポジションからスタート、いい？分かる？動かないでしょ、動かない。動かないでって言おうかじゃフリーズ。動かないでって言うから。J さんの時はフリーズって言うから。いいですか？それだけ。ね、ではやります。今回は、若干1名一番いい試合した人に賞品が出ますから争うようにしてください。じゃあね、このままちょっと着座して正座しよう。ね。はい。はい、もうしたね。そうです。はい、じゃあね、この時計で45分、第1試合からやってますから、必ず名前呼ばれたら入ってくる、すぐ入れるようにしてください。はい。じゃあ解散しましょう。必ずアップしてね。Good evening, everyone. My friend Jerry invited me over here to do some announcing tonight. I guess they wanted an American. I don't look American, but I am American. All right, so y'all ready to get some? Yeah. Get some. Get some. Yeah. Okay. Where's Hisahiro Maeda? Meet me, Maeda. How much do you weigh? He says he's 66 pounds. All right, Hiruma, where's Mr. Daytime Boy? Oh, jumps in.
We're ready to go. はいじゃあね握手さあはい。ストップ。いいよ。はい。元の体勢、元の体勢。ゴー。
はい、終了。はい、判定。判定ドローですので、レフェリーの判断になります。レフェリー判断で前田選手の勝ちになります。Okay, next, the man that likes his women warmer than his sake, Kimura. And Mr. Iwasaki, who likes to ride Kawasaki.はい、正面。正面見て。体重差ある見て、もし、決まったら、声出して。はい、じゃあ。はい、じゃあ、ですから。はい、スタート。ストップ。よーい、ゴー。さないさないさない。ゴー。3分。頑張れ。はい、ストップ。大丈夫ですか？膝立ちの体勢からね。
か。はい、正解します。スタート。足らない。あと1分。はい、ストップ。はい、じゃあ立ち膝からいきます。あと1分。はい。スタート。待って。はい、両者中央へ戻って、道着を直して。はい、じゃあ正面。はい、判定お願いします。三輪選手0ポイント、岩崎選手5ポイント、0対5で岩崎選手。All right, who do we have next here? Tetsuo from the Western Hills of Saitama. And Hiroyuki Ito, bad boy from Tokyo. Stop. ビデオ撮ってると試合見れないんだよね。あと4分。
はい、スリーポイント。あと2分。はい、ストップ。あと1分。真ん中で真ん中から足をクロスしてない。はい、スタート。30秒。ナイス伊藤君。あと1ポイントで勝てる。あ、放水か。はい、やべー。はい、両者中。はい、正面。はい、じゃあ判定お願いします。西岡選手3ポイント、伊藤選手2ポイント、西岡選手よし。
Okay, next, Badass Muramatsu. Two of them. Mr. Muramatsu. Akira and Tato. Twins. Twins. Yamada-san. 試合を見れねえんだよこれやってると待ってるかもうこれが前だこっちがいただきかな。はい、スタート。よーい、スタート。4ポイント。はい、じゃあ、判定ですね。チョークで1本待ちです。Okay, next. Pretty boy Kawaii and ugly boy Kubota. Stop.相手の胴伸ばして。自分の胴に持って。指から外していけば。今日最初3文字がいいから。
あと半分ですよ。はい、じゃあね久保田君の、青ロックの一本勝ちです。All right, Mr. Polite but crazy Koji and Iguchi. Stop. あんまり力まないよ。力入ってますよ。締めるだけです。帯取られてます。足が回って回って。体して一歩取っちゃってる。足一歩取っちゃってる。エビ。落ち着いて。はい、シーポイント。落ち着いて。落ち着いて、クロスして行かないで。1分消えたら。ガード。落ち着いて走って、取らない。抜かないように。落ち着いて。立ち上がって。落ち着いてください。力抜かないと。左手で相手の右手の小指から外しちゃえ。落ち着いてください。勇気がないです。力抜かないと。足は使って。
とじいじ相手ずらさないと。ここ落ち着いて。よっしゃ。ナイス皆さん。待ってよ待ってよ。あと2分です。腕から当てます。当てらないです。清水さんと考えたやつ。ついて。鴨田、はい、前田に回した。よっしゃ。逃げて逃げて。よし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 。前田6対2は勝った。30秒。勝ってますよ。よっしゃ。ナイス。返さないと。返していこう。おそらく12レースで今井さん。やったこれでね。今井さんもう12ぐらいですよ。ストップ。今井選手10ポイント、井口選手2ポイント、10対2で今井選手のAll right, let's hear it for Yoshito Yamashita and Keisuke Minamura. はい、やりましょう。握手して。はい、膝出しから。そう。足らない足らない。ない。5分ですよ。開催しちゃいますよ。足の頭の下あるんで。あまり決まないで。5分ですか。
ルーです。あー、落ち着いて。あー、まだその、まだに足なんだよ。あと半分です。あと2分半。じゃあ、オッケー。落ち着いて。残り2分。ラスト2分。ああ。肘を間に。肘入れて。間作って、間作って。間作って。あ、ごめん。肘です。肘下がスポット。あと1分。ついて。ラスト1分ですよ。ストップそのまま。あと40。ポイント取ってますよ。はい、じゃあガードもはい、スタート。20秒。3秒です。はい、やめー。はい、正面。はい、判定お願いします。山下選手0ポイント、峰村選手4ポイントで0対4で2番目の判定。Okay, now the match we've all been waiting for. America versus Japan. My friend from Philadelphia, Jerry Corns. Against Mr. Jiu-Jitsu himself, Hayakawa.はい、スタート。
3分あるからゆっくり。はい、スタート。スタート。はい、一応。はい、そうなんだよ。はい、スタート。残り2分。2分。おそらく0-0だ。いいですか。はい。スタート。指先で赤くて。はい。
はいやめはいじゃあねはいじゃあ判定お願いします。荒川選手0ポイント、ジェリー選手0ポイント。じゃあ審判の裁定で早川選手の早川さんOkay, the last and final event. Hisahiro Maeda and Shinya Sato. はいじゃあチャンスはいじゃあ先生はいよいしょストップ
はい、じゃあ左足からね。ストップ。はい、どうぞ。続けて。ストップ。最後ですからね。はい。ストップ。すごい。はい、発表お願いします。前田選手6ポイント、佐藤選手0ポイント、1対0で前田選手の勝ちです。以上でね、おしまいになるんですけども、試合選手が書いてください。はい、ちょうだいして。足崩していいですよ。今日ね、まあ、2回目、1回目よりだいぶね、落ち着いた人もいるし、風邪ひいちゃった人もいるけどね。一つね、僕、試合前に言わなくて、途中で気がついたんだけどね、試合の時は中来ちゃダメです。後で出てますけど、はい。